はい、ミサトオーストリッチファームのコニタンです。今日も牧場作業やっていくんですけれども、今日はひな舎の糞掃ひっぺがしの後の瓦礫をね、トムちゃんと掃除していきたいと思います。こちらが糞の層をひっぺがした後の瓦礫の山ですね。ダチョウの羽だったりね、ダチョウの糞が堆積したものになってます。中見に行きましょうね。なんとまあ綺麗になってますね。新しいヒナを3月の後半下旬終わりの方に迎えるので、それまでにここのヒナ舎の4つの区画を全部綺麗にしないといけませんという作業の中の、今日は瓦礫の運搬の作業を取りたいと思います。はい、到着到着。終わっちゃうよ。こんな感じでホイールローダーに瓦礫の山を入れていきます。石とかね、砂を集めてる場所があるので、こちらの方に山を作って捨ててます。捨ててるというか溜めてます。はい、よくダチョウの糞じゃなくて、よくダチョウの糞は堆肥とかにはならないんですかというね、質問をいただきますが、ダチョウは、食べ物の消化率がとても高いので、牛や豚などと違って土に撒いても堆肥の効果はあまりありません。ですのでこういった感じで積みに積み上げで山を作っていきますね。はい、本日は雪が降ってます。本日はなぜか雪が降っているので寒いです。今粉雪が降っております。レミオの面が流れてきそうですが、こんな感じで糞掃を剥がした後は、コニタンだったり農場長だったりトムちゃんだったりがこういったね、ホイールローダーを運転して山に捨てに行ってます。はい、では運転手交代でコニタンにやってもらいます。あー、風が、柔らかい砂と違ってシャベルですくい上げる量が小さくなっちゃいます。ではシャベルかなんかで一緒に入れちゃった方がいいかもしれない。はい、雪が降っております。青空も見えているけど、見えてますかね、白い雪がパラパラと。はい、こんな感じで砂の撤去作業を進めていきます。ね、このすくい上げるって結構難しいんですよね。お、いい感じ。いや、ちょっとは乗ったよ。ショベルでもある程度入るんですけど、ね、どうしても瓦礫がね、でかいとね、入らなかったりするので、こんな感じで、スコップでね。ショベルですくうのって難しいですよね。そうなんだよね。
もうちょっと完全に山になってたりするとさ、確かに頑張っていけたりするんだけどね。ねえ、どうしよう。こんな感じで瓦礫を埃がすごい入れます。入れ終わったとこまでジャンプはい、どうもこんな感じでね積み上がりましたので、次はともちゃんで行きます。残った瓦礫はあとこんぐらい。なんと不思議な、晴れてる空は晴れているのに雪が降っている。はいはいはい、こんな感じでザーッとね、はい、土木工事。はい、お疲れ様です。お疲れ様でした。疲れた。あー、びっくり。はい、なんということでしょう。タラランラランラン。ここにあった、なんだろう、あれ、瓦礫の山が、紛争を引っぺがした。しっかり綺麗になりました。はい、なんか遺跡の発掘現場みたいになったとこが随分綺麗になりました。はい、はい、まだあと2面あるので今後も頑張りましょう。はい、頑張りましょう。はい、お疲れ様でした。